Don Ramón, ¿usted tiene retraso? を用して首から出た血を凍らせて柱のように固定した。これ以上破片が食い込まれねえようにがっちりとこれ以上食い込まねえようにな。それによ、忘れてねえか、最後に撃った弾がまだ頭に勝った。傷がミスター、あなたの覚悟はこの昇りゆく朝日よりも明るい輝きで道を照らしている。そして我々がこれから向かうべき正しい道をも。なんだって